今日は大きな焚き火じゃないからガンガン燃やせるで。大きいのは大きいままでいけるな。あれそれ杉じゃない、この針葉樹も回ってんねんな。どっかで買うたやつやねこれ前回じゃなかったこれ。和歌山で買うたやつかな。かな。あれって怖いな。なあ、あんだけおの怖いねんって言うてたね。なんか濡れるなと思ったら上開いてた。あ、ほんまや。スカートバサバサ言うてる。閉める？上がすごいな。ペグ抜けへんかこれ。だからスカートも売った方がええんじゃん。スカートはそんなにあれやけどペグが心配やわ。絶対緩かったやろ。スカートがバタバタせんかったらペグ抜けへん。あっこが緩いんやろな。あっこだけはバタバタする。コーヒー飲んだらお風呂行って帰ってきて焚き火して晩ご飯食べて。はいどうぞ。ありがとう。湯たんぽのお水も入れとかないかな。なんで今日こんな時間変わってんねやろな。雨降ったから。あ、そうですね。はい。間違いない。雨降って休憩するとどうしてもってなるやん。はい。ありがとう。
れの上に置く鉄板どこやったっけ？ここに五徳みたいなやつあったよ。あれ火消えてる。あ、中にある。中にあるやろ。よかったね。メラメラ燃えすぎてる気がするんだよ。燃えすぎてるやん。全然そんなの。めっちゃ燃えてるような気するんだけど。あかんやつじゃんあれ。寒ない？そこまでじゃないの。見た目が一番怖い。絶対真っ黒になる。いやでも割れることはないよ、あれぐらいで。鍋や。真っ黒や。次割りたいかな。次の割りたい。
っち来た。インスタ用の写真撮っとかんといかんってな。水系の影、そうそうそう、オッケー。いい肉だ。食べる。サムライマックまたやってる？サムライマックってあれやな、通常メニューになったやな。硬くなる。はい、ごめんなさい。申し訳ありません。こっちの方が柔らかい。お肉食べてる時にさ、マクドナルドの話すんねよな。マクドもうまい。肩ロースちょっと硬くない？肩だけに。肩ロースぐらいかな。